私の名はチャールイ・シェリーエフと申します。あなた方はいくつかのパートからなっている私のフィルムをご覧になりました。その中で我々の遠い先祖が残した豊富な文化的遺産について語っています。私はあなた方に私の祖国、古代のまた新しくなったトルクメニスタン、我が民族の歴史を紹介したいのです。すでにあらゆるトルクメン人にとって神聖なるものとなった場所、独立広場の紹介を第一番に始めます。これは私の最も好きな場所です。それは我々の先祖の魂が来ている場所です。自己の過去を覚えていず、それを読んだり研究したりしない民族には未来はありません。だからこそ私はあなた方にトルクメン民族の起源に存在していた人々について話したいのです。国の秀でた人々、軍人や哲学者、詩人、トルクメン人として生まれた人々について、私としてはその遠い時代に彼らが何を心配し、何がその栄えありかつ苦しい運命に彼らを突き動かし、また彼らがどんな夢を抱いていたのか、彼らと話をしてみたい。神が民族に土地を分け与えた時、トルクメン人には山々や海や亜熱帯地帯、砂漠を含む広大なテリトリーを与えました。神は言いました。この神聖な大地で将来あなた方は驚くべき無尽蔵なトルクメンの大地の富を発見するだろう。だが最も大切なことは、トルクメン人には栄えある歴史的な運命が待っているということだ。トルクメニスタン、聖なる先祖の遺産。全人類の歴史には偉大なる古代文明の消しがたい遺跡が残っている。ジェイトゥーン、アルトウィンベイ、マルグーシ、アナウ。これは青銅器時代の原始都市文化であり、同じく世界的に有名な都市メルブ、パルチア王朝の首都ニーサや他の都市、それらは紀元前3世紀に開花したトルクメンの建築家たちの偉大な創作、スルタン・サンジャーラの廟、チュラベック・ハムンの古墳、アブール、ファズラとアブ・サイダの廟、イブン・セイダと同志である預言者ムハメッダ・アスハボフ、幾多の納屋の列や多くの宮殿や都市の跡、これらは全て世界遺産に入るし、かつトルクメン人の何百代にもわたる生活の無言の証人であり、それはトルクメン民族の古代の根源を人々に思い起こさせる。現在のトルクメンの領土は世界で最初に成立した国家のうちの一つがあった場所であり、歴史的価値においてインドやエジプトに劣るものではない。歴史の根源を示すところでは、我が国の領土では紀元前3世紀すでにトゥーランの名のもとに大きなチュルク語国家が形成されていた。これは全てのトゥーラン民族、サク人、マッサゲット人、ダヒ人、サルマト人やその他が古代の偉大な軍事家オグズハーンによって統一された時代であり、それは全てのトルクメンの先祖である。2000年後、トゥラーン民族はトルクメニスタンの領土に3つの偉大な東方の帝国、パルチア帝国、ホレズミ大国、大クシャン国の基礎を築いた。歴史の全時代にわたってオグーズ・トルクメン人は大小
数十の帝国や国家を築いた。古代の偉大な人種から形成されたトルクメン人、その中にはスキタイ人、サク人、マサゲット人、サルマット人、アラン人、グン人、シュルク人、パルチア人、ホレズミッツ人が入るが、彼らは9世紀から12世紀には特別な広域を迎えている。この時期にはトルクメン人によって次のような偉大なアジアの帝国が形成された。すなわちオグーズのヤブーク、カラハニード、ガズネビード、大トルクメン、セルジューク、ホレズムシャフであり、同じく東ヨーロッパ、インド、中東および近東、ザ・カフカース地方、その他のいくつかの地方の貴族である。文明の開化は常にどの時代でも民族の移動を伴い国境を広げてきた。かくして我々の先祖トルクメン人も紀元前3000年から紀元8世紀にかけて中央アジア、小アジア、シベリア、インド、東ヨーロッパ、コーカサスの全域にわたって広がり、それにより世界で最初の国家群を作り出してきた。その当時トルクメン人によって70以上の国家が創設された。世紀中央におけるトルクメン人の特別な役割は世界的な大トルクメンセルジューク帝国の創設にあり、それは東方民族の歴史的運命に明らかな痕跡を残している。大トルクメンセルジューク帝国の創設者はムハメッド・トゥグルルベック・トルクメンであった。1050年にもスルタン・トゥルグルベックはアラブのカリーフの要請によって軍隊を引き連れてバグダッドに侵入し、アラブの国に平和と安定をもたらした。一方カリフは彼に王冠を送り、東方と西方の為政者とした。このようにしてアラブのカリーフを保存することに、それはすなわちイスラム全体としての中世における決定的な役割をトルクメン・セルジュークが果たしたことになる。アラブ・アルスラーン・トルクメンは大トルクメン・セルジューク帝国の2代目のスルタンであり、彼の代に1071年トルクメンと皇帝ロマン・ジオゲン4世を隊長とするビザンチン軍との間で大きな戦いが起こった。ビザンチン軍は撃破され、皇帝は捕虜となった。トルクメン・セルジューク帝国の最後のスルタンはサンジャル・トルクメンであり、現在では彼のことを2代目のエスカンデルと呼んでいる。12世紀のシリアの為政者イマダット・ジン前儀もまたトルクメン人であったが、彼は十字軍の侵攻とイスラムとの間に戦いの旗を上げ、十字軍を粉砕している。トルクメン人の種族カイ出身のオスマン・ガジーは13世紀から14世紀にまたがってきたが、彼はトルクメン・オスマン帝国を築いた。その子孫であるアフメッド2世ファチーフは1453年にコンスタンチノープリを手に入れたが、それは1000年にわたるビザンチン国家の終焉を意味し、そこにオスマン・トルクメン帝国の痕跡を確認するものであった。世紀の中央にはムハメッド・アル・ホレズム、アフメッド・ヤサビー、モブラナ、ジャラレット・ジン、ルミ、ハジャー、ペクタシュ、ベリー、ユヌース、エムーレ、カラージャ、オグラン、マフトゥン・フリー、ムラネペス、ケミネ、その他大勢といったトルクメンの思想家たちが生活し、創作活動に携わり、国民に結束と忍耐を呼び起こし、統一と平和的共存に導いた。現在トルクメニスタンの文化的遺産の研究に全世界が注目している。2000年10月にアシガバードで開催されたトルクメニスタンの歴史、文化的遺産に関する国際会議は、
トルクメンの文化的生活における大きなイベントであった。それには世界の最も偉大な学者たちが参加した。このイベントは大きな古代文化を有し、中立と創造の道を歩むトルクメンの国民に全世界が注目していることを再度認識するものであった。トルクメニスタンの大統領サトルムワットのトルクメニスタン中央アジア東方の民族の文化的遺産の研究を目的とする世界的国立研究所の設立に関する大統領令は重要な道筋であった。トルクメニスタンには世界の 30% 以上に相当する炭化水素系の原料が存在する。工業及び農業のあらゆる部門がかつてないテンポで発展している。我々の町は目を見張る速さで新しくなっている。国民の福祉は伸び、国の文化が花開いている。1995年には国連の全会一致でトルクメニスタンに永世中立のステータスが与えられている。トルクメニスタンの大統領はスプルムラット・アタエビッチ・ニヤーズフである。トルクメニスタンは中央アジアに位置する。その領土は49万1800平方キロに及び、人口は500万人以上である。ここに平和と合意の上に100以上にも及ぶ民族が暮らしている。我が祖国はユニークで、かつ唯一ともいえる稀な天然資源に富んでいる。70年の初め、クギタンガ山から国の南東部にかけて地滑りが発生し、何千キロメートルにも及ぶ巨大な恐竜化石の大地が世界に出現した。これは1億5000年前に後足で歩く恐竜が冷えていく溶岩に2000以上もの跡を残した世界でも唯一の場所である。トルクメニスタンの首都アシガバードに到着したお客が必ずと言っていいほど希望して訪ねるのは、首都から遠くないところにある山岳の地底湖コフーアタで、これは硫化水素の温水が何万年にもわたって湧き出しており、ここで我々の先祖は何世紀も戦いで受けた傷や関節の病気を治療してきた。クギタンガ山には自然は驚くべき鍾乳洞を創造した。そこには極めて珍しい形や色彩の洞窟がある。これらの鍾乳洞は新しい神秘的な世界を出現させながら、意識の中であなた方を遠い過去の世界に連れ戻す。トルクメニスタンにはまだ人の手のついていない自然が豊富にあり、この領土に8つの禁漁区がある。レペテクスキー、ハザルスキー、シュントハサルガンスキー、カプランクイルスキー、アムダイインスキー、クギタングスキー、バトゥフイスキー、そしてコペッタクスキーである。野生の花やチューリップに覆われた山の斜面は、その品種の数や色の数においてオランダに引けを取らない。中央アジアで最も美しい新しい空港、
サパグガット・ニアーゾフ空港が我々のお客様を迎える。エネルギッシュに生活している人は全長 40km にも及ぶユニークな健康の道セルダラを徒歩で歩き抜くことができる。ある祭日に特別の開催される国際競技会でこのマラソンの距離にあたる天空への階段を一番に走破した選手にはアハルテキン競走馬の賞が与えられる。トルクメニスタンの西側は暖かいカスピ海の水に覆われているが、そこでは世界で生産される全量の 90% にあたるキャビアが生産されている。お客はカスピ海の行に参加することができる。最も美しい旅、それはラクダに乗ってシルクロードの一部をカラクム砂漠で泊まりながら旅することである。夜、焚き火のそばに座り、星空を見上げるとき、希望が叶えられることを私は知っている。トルクメンの大地の豪華な贈り物、メロン、ブドウ、我がトルクメンの一品であるワインとコニャック、それらはすべて世界の主食、深海で最も優秀な賞を何度も受けている。トルクメンで織られた絨毯は世界でも有名で、その謎めいた運用は我が女性の心の歌である。またアハールテキン種の競走馬、これはトルクメン民族の誇りである。この馬に乗ってお客は山間の小道を散策することができる。私はよく次のように尋ねられる。あなたの馬と絨毯はいくらしますかと私は答えます。値段はつけられないよ。なぜならこれにはトルクメンの何代にもわたる汗と心がこもっているからと。それゆえ謎の文様の装飾の絨毯はそれを覆った我が先祖の心であり、抑えきれぬ勢いのアハルテキン馬もその心の躍動である。そして一頭でもアハルテキン馬の心臓が脈打ち、また一枚でも絨毯が織られる限り、トルクメン民族は生き続けるだろう。歴史の奥に去りつつあるトルクメン民族の独自な文化、芸術、習慣、伝統を知ることはあなた方にとって興味があるはずです。トルクメン人のどのお祭りも古代から有名な民族楽器であるドタールなしには済まされません。いつの時代にもトルクメン人は祖国を離れるときは祖国の一部であるドタールを手にして、それは嬉しい時にも悲しい時にも常に手元にあった。ドタールの調べは幾多の戦いを終わらせた。その神々しい調べが敵対する両軍の熱くなった精神に作用して流血を止めさせたからであった。こうしてドタールはトルクメニスタンの民族的シンボルの一つとなった。同じくトルクメンのお祭りに欠かせないものに、紀元前6世紀からすでにトルクメニスタンで有名な女性の装飾がある。マサゲットの女帝トミリスが他の女性や男性の軍人と共に戦の甲冑に身を包んでキール皇帝の大軍に対して祖国の防衛に立ち上がった時である。そのためそれ以来トルクメニスタンの女性はベールで顔を隠さず男性の強い尊厳を受け入れることになった。昔は戦用の甲冑であったこの装飾は現在では銀の雨と呼ばれ、
女性の自立性のシンボルであり、女性の美しさと偉大さを強調している。我が女性のお客は何人といえどもトルクメンの祭りの飾りを身に帯び、自らを顧みるとき、永遠に男性の心を虜にすることを知るべきである。焚き火の上で直に料理されたトルクメンの民族料理を生涯あなた方は忘れないでしょう。それはシュールバ、プローフ、シャシリーク、タンドゥーラマー、イチレクリー、ドグラマー、アツイチュレイキである。トルクメンの鷹狩りのハヤブサと猟犬パズは世界的に有名である。鷹狩りはトルクメンの古代の伝統である。トルクメニスタンの全国鷹匠クラブは国際鷹匠協会の会員となった。我がクラブは国際競技会で一度ならず一等賞を得ている。中央カラクム砂漠の砂を横切るキャラバンでトルクメンの猟犬ボルゾイである。タズ犬を連れての鷹狩りは末永くあなた方の思い出となるでしょう。トルクメニスタンはカラクリ羊の繁殖で有名である。その毛皮で有名なカラクリのオーバーを織る。昔の旅人の多くはトルクメニスタンに来るとトルクメンの金の羊毛カラクリ毛を手に入れようとした。それに劣らず世界的に有名なのが白い毛で有名なサラジンスキー種の羊であり、その 80% が綿毛であり 20% が中間繊維である。サラジンスキー羊のウールから有名なトルクメンの絨毯を織る。この羊の多数の群れをトルクメン種の犬アラバイ犬が狼から守る。古代からすでに紀元前2000年の頃からトルクメンのアラバイ犬は世界的に有名であった。トルクメンは療養所でも有名である。アシガバード市の近代的な心臓学センター、眼科研究所、関節病や女性の不妊症に効くモラッカラの泥泉、胃腸の病気に効くアルチマンのサナトリウム、腎臓病に効くバイラマのサナトリウム等である。民族に伝わる伝説では紀元前4世紀にマケドニアのアレキサンダー大王が戦いでトルクメンに来てメルボを陥落した時、その軍隊の幹部の一人が長年患っていた腎臓の痛みが突然消え去っていることに気がついた。その時彼は自分の上司に彼を永久にトルクメンに残してくれるよう頼まざるを得なかった。トルクメンに帰り、それ以降腎臓の痛みを知らずに末永く不自由のない人生を生きたという。トルクメニスタンは常にその見事な自然でお客を驚かせてきた。我が国を訪れる100万にも上るお客はトルクメンの真のお客のもてなしを感じるだろう。アシガバード、世界で最も美しい都市の一つであり、堂々とした宮殿と噴水、博物館、メモリアム館を有する都市は見違えるほどになった。新しい近代的な5つ星のホテルは近代的なくつろぎとヨーロッパや東方、トルクメンの民族料理でお客様をもてなします。色とりどりの照明や噴水のあるおとぎ話のようなアシガバードの街の通りや並木道の散歩は生涯あなた方の思い出となるでしょう。私はあなた方に我が祖国の歴史を紹介しました。しかし私がお話しできたのはあなた方が我が国にいらっしゃって自分の目で見ることができるほんの一部です。トルクメンの民族に素晴らしいことわざがあります。すなわちお客は父より高いということです。ここに全てが言い尽くされています。また偉大なトルクメンの詩人マフトゥン・クリーは
18世紀にこう書きました。ここでは兄弟関係は習わしでは、友情は掟だ。お客に対するもてなしはトルクメン民族の地の中では生活習慣そのものです。我々はあなた方に旅行や平和を愛する客好きの世界で最も古い民族の一つであるトルクメン人と知り合うためのあらゆる条件を備えています。すべてを見終わったならば、あなた方の心の中にトルクメンに行きたいという希望の火が灯ることを私は知っています。そしてこの日はあなた方が我が国にいらっしゃるまでは、あなた方の心に平穏を与えないでしょう。遺産は私たちの心に消しがたい跡を残しました。だから私たちの義務は、私たちの父や祖父たちの栄えある事業を続けることです。そうです。祖国や母を選ぶことはできません。我々は全能の神にこのような祖国を与えてくださったことに感謝します。我々をこの聖なる地球に産んでくれたことを母たちに感謝します。新しい3000年期を我が祖国トルクメニスタンの栄光と権威を落とすことなく尊厳を持って我々は生きます。フィルムの続きは、シナリオ作家チャルイ・シルリーエフ、監督ムラッド・オラードフ、チャルイ・シルリーエフ、コンサルタントオベス・グンドゥ・ドゥイレフ教授、編集ユーリー・フルクトフ、社長兼フィルム作家チャルイ・シリエフのアルガッチ・ツーリズム社は、希望する人をすべてをトルクメニスタンに招待いたします。社長兼フィルム作家チャルイ・シリエフのチョール・フィルム社は、ドキュメンタリー及び芸術作品の共同制作への希望者を招待いたします。朗読江端博文。トルクメニスタン・アシガバードミクロライオンミール通りイノ3ドーム1ブロック G 電話番号 99312-441739 455274ファックス441756